さんこんばんは、ルシファーです。皆さんこんばんは、デニーです。ってことでね、ルシファーがお送りする地球防衛軍6、前回の続きからなんですけども、はい、今回危機迫る山頂からやっていきたいと思います。はい、行きましょう。はい、うわい。まあ危機がね、迫らなかったことなんてないですよという話なんですけども、危機迫ってなんぼですからね。なんかもうめっちゃいるじゃん、すでに。なんかほんま危機迫ってんだ、これ遠くから行ってこう。まさに出番やもね。俺も近づかないよ。うん、ほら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 、うん、自動で撃ってくれるやつ装備やったんやけど。どう？あ、スナイパーちゃんと撃ってる？撃ってる撃ってる。もうそろそろ狙えないかな？こっからで当たんないかな？ちょっと進む？そうやね。あーまあ、あーまあ、いたね。よいよ。これ以上進む理由は私ないんで。ボスの攻撃が痛い。いいよ。あー、汚い雲もいるよ。汚い雲、ああ、北雲さんね。うん。とりあえず雲行きます。汚いね、汚いね、これは。お掃除します。お掃除してください。はーい。汚いですね。ビジュアルが汚いですね。そうね。なんで？何で言ってんの？わかんない。なんか頼むとか言って。なんか頼まれたらしい。そうね。まあまあ。うわー、なんか汚いやつでいっぱい来たぞ。来てるね。じゃない子は願い下げなんでね、帰っていただくことにしましょうか。どうしましょう。いいよ。あぶね。汚いわ。意地悪汚いよ。よいしょ。これが危機迫る山頂？確かに、まあ危機が迫ってるけど、すごい戦いやすいな。そうね、そんな、そこまでって感じするんだけど。まあちょっとここは稼げそうなステージですな。そうね。うん、今のところね、変な子も出てきてないし。よいしょ。まああとはちょっとゼニーに任せといて、後ろに落ちてるアーマーだけ回収して。あーまあね。武器は1個だけ取ったけど。ゼニーの方になんかすごいいるっぽいんだけど。そうやねんけど、俺もまだ快適してないんですよ。じゃあまあ行きますか。行きましょう。もうなんか風車があるぞ。風力発電です ね、 ねやっぱクリーンエネルギーの時代ですか ね、 すね。何壊してんのバカ。壊しませんか。バカ、クリーンエネルギーの時代だっつってんのに。いや邪魔やなーと思って。怪物だーって言ってんで。来てるみたいよ。全然見えへんねんけど。いいや、なんか穴の中取ってこいとか言われないから。そうな。うわー、次ダンゴムシですわ。あ、そこにいた。あ、ちょっとダンゴムシやばいな、これこの角度。うん、いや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 、やばいやばいやばい。え、死ぬ死ぬ死ぬ、やばいやばい、死ぬ死ぬ死ぬ死んだ。マジで？うん。ちょっと、今全人とかよ。いって、こうやって認知されてんねんけど。痛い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 。
痛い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 今元の方に頑張って転がっていってるから痛い痛い痛い早く来て早く来て雲もいる雲もいる痛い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 無理無理無理俺近づかない方がよかったなうん来て無理だ無理だゼニーがおびき出してきたやつ俺やろうかなそうやな再出撃普通にうんそれの方が良さそうだなうんで俺あの俺の自分の前にこの自動発射装置たちをやっとくから、うん、そうすれば少し安全やるだからちょっと手前で出しておびき出してそうやなあのそこまで引いたらいいんじゃないのそうやなあれ近寄っちゃうとちょっとねレンジャーじゃない私フリーだわなあまあボスが来るまでちょっと待っとかなきゃならないよいたよボスブラッドストームいったらいいってえボスブラッドストームがちょこちょこ俺に当たってるそれはしゃあないわそういう仕様の武器なんだからしかもちょいちょい雲が混じってるんだよねまだ残っとったんだな分かんない、うん、助けてるよ助けてますよ見たら分かるでしょいや知らん知らんお前の婚約者に知っとくってうん本当にそんなこと言われたってみんないろいろあるよそうそうそうお前だけじゃねえんだよこっちだっていろいろある中やってんのよそうなんですよあ北島さん来たねやかましいわ、うん、よし仕留めた全人と全人と認識だよさあ僕と一緒に行こうかいやこれね多分ちょっと銭だけ本気出しに行って了解いや、死ぬけどごめんなちゃんと設置してよ分かってあの守ってくれるやつ分かってる分かってるよし、俺ここであの待機して転がってくるやつを狙うそうだこれだわ、多分めっちゃアイテムが落ちてるみたいだねうん、回収はしていくから回復だけ残してね。うん。いざという時の自分のためだからね。そうそうそう。武器あるよ武器。上がってる。これねエメほど射程がないんだよね。エメ持っててもよかったけどな、ちょっとエメではないな。あもうなんか来てるわ。ぶち込んで引いて。一発そしたら反応してくるからで上に下がって OK まだロックできないのよそこほら見ろほらほら大軍が来たぞうんまだロックできないあロックできた OK 見ろよろーはーいできるだけ下がってきて。いやめっちゃ今下がってる。下がると援護の範囲に入るから。来たー！ブラッドストーム来たー！はい。下がってくれるとね、うん、援護できるんで。防衛しようとそれだけじゃない。撤退しながらね。
そうそう、攻めるだけが戦闘じゃないんで。いっちゃう。ちょっと待ってよ。痛い、滑ってる、起きれない。ちょっと待って。いやいや、まあでもあらかたいったね。痛い。何こいつ、うざいよ。はい、ね、何これ、珍百景じゃないのよ。いいよ。比較的行ったんじゃないの？ほぼ行きましたね。この作戦ですな、ボス。そうでしょ？俺がおびき寄せて、ボスがブラッド。あんまり寄っちゃうとね、この、ホーミング系当たんないんで。そうやな。まだなんか、何かが少し残ってるらしいけど。山頂から確認します。あ、また、まだ虫が何匹がおるわ。おびき寄せんで。でも俺も進んでる、そっち向かって。まあ、いや別にやっちゃってくれても構わないんだけど。俺今回収してるから。ありがとう。もうこれで終わりでしょ、多分。いやー、もう一回ぐらいできそうじゃない？まだ出てくるかね。いやー、これで終わった京亀ですよ。いやー、終わんじゃね。まだこの辺じゃ。終わりそうやな。うん、終わった。これとりあえず見える範囲の武器は取った。ありがとう。まああの日戦う余裕ですよ。はい、イプシロン自走レールかな。スラッグショット2、はい、強化手ごめんね。 SGN8 スナイパーですね。ショットガン、ショットガン強化。イプシロン自走式レールガンニュー、いらね。フレームリボルバー D、いらね、うん、いらねえんだよ基本的に。何これ、榴弾破壊部隊でいいんかな。ああ、またあれだ、オドルフランケインボマーだ。インボマー、インボマーで、ほら、あですね、ほらインボマーだ。またこの線路の上からかよ。俺狙えねえよ、まだブルージャケットの力見せて、見せて、見てくれ。もう俺当たんねえわ、まだロックもできない。えい、インボマー、インボマー。いや、まあこれ全人道でなんとかなるっちゃなるんだけどね。そうやな、あんま近づきたくない。これって怖いね。よっしゃ、そろそろこっち。レディー、頼むよ。オッケー。ああ、もうだいぶ近いわ。だいぶ近いね。そろそろ武器を変えよう。よし。頑張れ、ブルージャケット。ブルージャケット頑張れない。頑張れない。頑張れない。危ねえ。自走砲台が頑張ってくれてますよ。おお。危ねえ。やべえ。後ろから飛んできやがった。あ、めっちゃいる、めっちゃいる。ゼニー、ゼニー、どうしよう。どうしよう、ないよ。めっちゃいる、めっちゃいる、めっちゃいる、めっちゃいるんだけど、これ。これ、わー死ぬて。おー、分かった、見つけた、見つけた。危ねえ。やばい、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 やばい。おかしくない？俺んとこだけ。
ね、死ぬて。ちょ、まだ次の波が来てんだけど、俺回復取れねえよ。もうなんかアイテムのない方に逃げてるから、ちょっと助けて、誰か助けて。でもここ稼げそうやな。稼げそうだけど俺死にそうだよ。こっちか。はい、ね、後ろからすんごい迫ってくんのよ、怖え。よいしょ、結構やってるぞ後ろのやつ。おお、フランケンがすげえことになって、あー、いて、間に合う間に合う、やばいやばい。でかい子が来た、いっぱい。おお、でかい子、でかい子来てる。最初いっぱい取っていってな。なんとか今逃げてるよ。危ない。とりあえず味方が多いとこに帰ってきた。オッケー。危ねえ。怖え。何これ。とりあえず、ブラッドストーム撃ってます。はい。これアイテムを切るやん。これ別に全人道でも倒せるんだけどね。危ないだけやん。そこに回復があるから、ここ取りに行きたいんだけど。あ、やばいの、いっちゃいる。おびな。うん、おいおいおい、痛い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 、危ない危ない。危機は出した、危機出してない、危機出してない。逃げる逃げる。ゼミ回収もよろしく。無理あー、危ない、これ稼げるわ。あと2体だよ。3体か。回収回収。あー、危ねえ。あ、俺のケツを追っかけてきてんのね。うん。俺、とりあえずこの子とちょっと遊びながら回収するから、ぜひ回収よろしく。はい。体力もある程度戻ってきたんで。俺も全開になりましたよ。なんぼほど自爆するね、こいつらも。わかんない。もうすんごい、俺、ケツに火ついちゃってんのよ。なあ。よいしょ。武器とアーマーは頼むね。はーい。よし。ブルージャケットどうしたので、お前な、なんかかっこいいこと言ってたじゃん、うん、ブルージャケットの本気を見せるんだみたいなこと言ってたよね。何がどうなってんの。あ、ほれ、あー、一体死んじゃった。どう、あらかた取れた。取れましたよ。じゃあ終わっていただこうかしら。全然通る、自爆するぞ。自爆の方が強かった、電人頭より、うん、そうでしょうね、そうでしょうね。いやいや、何言ってんの、偶然に決まってるやろ。そもそも、なんていうの、生き残らないとクリアできねえんだよ、うん、危ねえ、強え。いいこと取りましたよ、スローター。なるほど。で、SGN。はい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 。ライフル NP3B。なんか変わった性能やな。3点バーストの。バーストを。で、グレポン。グレポンね。グレポン。グレポン。はいはい、次元式。いら。で、T6 マウス。マウス。240?でフリージャータイプ2。
はいはいはい、いらで俺何ダイナモブレード、ダイナモブレードいらねえんだよ、ブラストホールスピア M2 いらねえよ、タワーシールド 2E MC102 ハンドキャノンいらねえな、いやまあまあでも500か悪くないか、悪くない悪くない、精度もええやしな、うん悪かねえ、で 1.5 発打てるからね、でリロード 4.5 だから悪かない、 4.5 マック、はい、悪かない悪かないね、うん、でジャシン出た出た、こっちでもジャシン出んの、ジャシン氷、はいはいはい、こっちでもジャシン出る、はいはい、ジャシン氷またジャシンかよ嫌いやで、ね、相手が変なシルダーしてくる、邪神まだ来る、どっから邪神来るよ、だから正面っぽいけど、いや別に未知ではないんだよね、知ってんだよこっちは、ちょっと上から攻撃できるっぽいな、ああ出てきた出てきた、ああ見てお前なんか撃ったいや間違えて撃った、え間違えて撃ったこらもう殺すぞお前俺もう死にかけやんけお前ガーマで働くから、俺もう後ろからこれしか撃たへんからな、ちゃんとちゃんとブラッドストーム撃ってますから、お前はよブラッドストーム撃ったぐらいでどういうのやいややべえ、俺体力回復するまで動かへんからな、アイテム出るまで頑張りますよ、早くだから全然倒してる、倒してるよ頑張って、弾当たってんのよ、弾当たってんの、シールド着ていかれてるだけやそんな俺のブラッドストーンはそんな一点防御じゃガードできないの、うん、もう何だかいってるよ、うん、ブラッドストームですよ、そういうことよ、うん、縦がねもうあのなんていうかな、これ真っ黒のやつ固定されてしまった、あと上から出ればいいんやからな、これもう結局はもうどうもできないから、一箇所してガードできない時点で複数に分かれるんだから、あと1体あと2体か、まあいいや、はい回収回収、はい回復してね、はい、やっとマックスになりましたよ、あなたのせいで削られた体力が間違えちゃったの、間違えたんじゃねえよ、はい終わりました、それあなんか出てきたあれ壊してもアイテム出るよ、マジで、うん、あの邪神が出てきたあの箱、あそう、うん、邪神箱、邪神箱、ほんまに、うん、お前ダメに入るよ、この辺周り邪魔だね、周り綺麗にしようかな、私見にくいんで、あ、邪神箱が来た、俺の目の前に邪神箱来たよ邪神多いね、この時代にいたかったでしょ、いいですね、戦ったことないで邪神箱、おお金のアリとか銀のクモはいたけど、いやな邪神なんていなかったよ、もう視界が悪いな、どう邪神なんとかなってる、なんとかなってる、僕のブラッドストームの時でもシールドがクソみたいになってるから幽霊コインに通るよ、そうでしょうね、うん、あの私の前にシールドなんて無駄なの、シールドなかったらただの変な的やから、とりあえずお前そこにあんまりいるな、ツインシールドやろうかこいつ、痛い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 、そうするブラックストーンじゃ辛いな、そこに幻人島があるじゃん、いやいや、まあまあ幻人島あるんですけど、じゃあ切り込むしかないのね、近づかれたら切り込めばいいんじゃろ、
ちょっと回復も欲しいしね。上でいても地味に食らうんだよね。まあな、あいつら遠距離攻撃してくるからね。また来るんじゃないの。あ、ここ武器がある。そういうことで、要するに待ったら。ああ大丈夫よ、別にそんなの。ちょっと足が生えたなんかっていうぐらいだから、うん、そうやね、大したことないね。離れてまいれば別に大したことないね。ああ、そこにイカが見えるじゃろうっていう、うん、見えたくはないじゃろ。はい、ブラッドストーム、距離があるとね、別にそんなにどうかないね。でお前ら肩まついてくれると俺のブラッドストームの餌であることに違いはないね。確かに恐怖でおかしくなった。そこに緑のハーブがあるじゃろう。それを乾燥させて吸うといいんじゃ。体力は回復するぞ。できたら赤いのもあるとなおいいな。ところでということですな。呼吸はちょっと出過ぎじゃないこれ。雑誌に出過ぎやな、あまりにも。痛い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 。もう殺す、もうまずお前から殺す。俺のテリトリーに入ってきて何をしてんのおたけ。で逃げるな、鬱陶しい。はい、来た、ちげえ。俺には前陣と錦があるの。やばいやばい、体力めっちゃ削られてる。はい、来た。ブラッドストームっていう遠距離攻撃もできるけど。ごめん、死ぬ。あれ、死んだ。じゃあ、助けに行くしかない。いや、まず遠くからブラッドストーム。まずは敵を。いや、もうこんなことは無理よ。やっぱそこに前陣島があるだろうじゃない。そこは安牌よ、安牌。まず敵はある程度削らないと。見たのはいっぱい多いことや。遠距離レーザーが落ちてくる。ちょっとじゃあ俺は一旦引くわ、うん、こいつらの影に。で狙える範囲からまず消していこう。そうそうそう。あんまり散られると鬱陶しいから。まずもういいんじゃないですか。助けて。えか、うん、もういいもういい。こっちにおんねん。何が。いや、その叫んでくるの分かってんねん、大体おる場所、うん、あ、ボス、もう終わった。対策を検討中です。はいよ。クルール知ってんねん。邪神じゃないよ。邪神クルールなの。とりあえず全員武器は絶対回収で。いいよ。あー、そこにもある。奥に3つある。いや、それはあのボマのが稼ぎやすいな。うん、勝手に死ぬし。何このイーゼットスナイパーばっかり出てきたんだ。イーグル G1 スナイパー、まあまあまあ強化いいんじゃないかな。2秒のダメージ限界やな、うん、悪くない。ああ、ピカーサーテルミットダウン 2M2 やで、うん、850ダメージ。850でリロード 6.7 秒で結構早い。うん、しかもまだ0で850ってな。うん、で3発打てるしな、うん、ダメージも上がるし。スナイパーレベルが上がった。4つ設置できるようになったね。ああ、でこれにしようか。ちょ、リロード半分になったんねんけど。ああ、ほんまや。俺今スナイパーやったっけ。まあいいよ。
もうええってタワーシールドは。はいはいはい。次はハンドガトリング。はいはいはい。いいんじゃないですか。シャウネンテ。高高度ミサイル。なるほど。だけ？うん。俺の方なんか武器がしょぼくない？で、今回。ラストですね。ラスト？ほう、進撃。長距離携帯。ほう、なるほどね。さあ行きましょう。あー、なんか、え、あの、何、後部層の買わず、まあ、後部層買わずね。で、まあ、ボスのブラッドストームの方が届くって。いやいや、無理無理。いやいやいや、何これ。全然ロックできんで。あぶね。あー、違う。あれや。邪神。邪神？なあ。遠距離邪神？遠距離邪神。あ、だ。お前、邪神や。まあ、長距離ということは近づけばどうということはないんだからな。いや、だから俺で言う高高度ミサイルやろ、あいつら撃ったの。あ、そう。じゃあ俺はあの一体をリンチのように狙っていこうかな、ブラッドストームで。そうやな。一体ずつリンチでしていこうかな。そうやな。あ、一体死んだ。なんか手、なんか来た。なんか手にしてる。いや、あの、打つ時があれか、上になんか打ち上げているだけ。はい、はい、2体目死んだ。危ね。落ちてくる時になんか、あの、なんか、モーションみたいなの出てくる。うん。どんどん、どんどん2体やったら全員。素晴らしい。いや関係ないね、こんなん上から降ってくるだけで。あの俺はあのそこまで上に広がらへんから。あれ、シールドなくない？ない、余裕やん。これでシールド持ったらそれきついけどな。うん、こっちはすぐ足いった。こっちはすぐ足もげるな。うん、あ、こんなもん。いや、またなんか来るぞ。え、神じゃない、神、神来んの？言ってんの今ここで、うん、いや、まだまだ言うてんのやろ、卵型の円盤が言うてんのやろ、大丈夫やろ。あー、また何？あ、邪神？邪神降臨？あ、今度普通の邪神が来たね。なるほど。まだ俺ロックできへんのこれ。どうしたいの？なんか長距離砲を持ってるな。うん、俺ロックできへんねんけど、まだ。あぶね。いいよ。シールド持ちやねんな、ちゃんと。うん、それじゃあ、なにこのすごいビームは。わからん、めっちゃ食らうねんけど、何だろうって。出て、あと2体？うん。うわ、死んだ。なんで？何が撃ってんの、変なビーム。こいつか。わからん。しかも助けにくいな。いいわ、ブース、ブラッドストーン。ちょっと距離を測りながら、撃たんと無理やね。あかん、食べ物邪魔や。何言ってね、遊んでる。これ、外に来て、そんなんやめて。危ねえ、危ねえ。あー、食らう、食らうよ、結構食らってる。ちょっとプラン B とかないの？まあ、そっからどうぞ。このセイヤの言うから行ってこ、セイヤの言うで守ってもらうか。守ってもらう。あいつらの攻撃、壁壊せへんから。うん、
ちゃんとダメージ入ってるよ。せいやの言う、敵の状態が、ああいいね、あ一匹死んだ。死んだ。うん。もうあと一匹。一匹。ただこいつらの攻撃重たいからな、ね。そうそう。ちょうどゼミの方のアングルで。うん。こんな感じ。セイヤのユニットちょっと近づいてきたぞ。このセイヤの湯を回りながら、あいつとの正面にならへんよね。なんか登ってきてない？セイヤの湯。あ、死んだ。ねえ。まだ戦士できた。そりゃ。きつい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 。めっちゃ来た、めっちゃ見に来た。せやん。いや、どうやって。ありがとう。なぶれ。うめぇ。ちょっと砲兵、たまには守ってくれんかな。やって。うん。あー、これガードのやつか。はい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 、回復がないよ。よし。いや、ガード持ってるよ。ガード持ってんな。そうね。ちょっと俺のセイヤの家のポジションが欲しい。前回の。あぶね。決まるよ大体。うん。俺が戦術を教えてもらいたい。船なんか超高高度ミサイル飛んでくるしよ。うん。やばいやばい、高高度は飛んでくるわ、敵はバンバン撃ってるわ。どういうことよこれ。高校で撃ったやつ見つけた。うわ、スナイプされた。高校とか降ってくる。高校とは降ってくるし、通常攻撃が降ってくるし、間違えた間違えた。あ、デンジンだ。デンジン痛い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 。回復しろよ、回復なあ。おお、危ない。ちょっと早く先頭参加して、早く。もう何やってんの。逃げてんの。逃げてる。とりあえず一旦引きながら。ああ、か。すごいな。やっぱボス遠距離からやな。頑張ってくれ。強いというか。うざいな。うざい。うざいだけ。結構やな。別にこの高校ではそんなな、別に強いわけでもなんでもないんやんか。うん、あ、こいつら寄ってもたらどうせでもなるで。それわかるよ。普通のやつがやっぱ強いな。あのシールド持ったあのなんか遠距離のやつは、あの一撃がごっついんよ、ダメージ受けるのが。
いやこいつが取れるかどうでもええんやけど、あいったやった、うん、はいやった、ちょっとゼニの設置遠いわ、いけ、だからこんなタコハチとかいう名前にしとけばいいのによ。タコハチは乗り物やん。なんでクルールとかかっこいい名前すんの。タコハチは乗り物やん。かっこ悪い名前にしとけばいいね。タコハチとかうんことかザーバーとかな。それあの鹿やねん。あの鹿のうんことか。うんこばらまく子はいっぱいおんねんけど。いって失敗した。大型放送したやつが一番うざいねんな、何気に。こっちも新型の武器くれへんかね。そうですよ、やべ、ちょっと聖夜の湯、聖夜の湯どこ、聖夜の湯どこ、ヤスミだ、いいよいいよ、やった、オッケーオッケー、いいよ、はい、回復が欲しい、ちょっと俺あの基地壊してくるわ、オッケー、回復取る、死ぬ、俺も援護する、増援が来たらしい、ナイス、出た出た、ちょっと半分ちょっとになったからまあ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 気持ち安心できるかな、あもう超高高度で来てるね、来てますね、よしよし、ゆっくり旅でいこう、分かってるよ、みんなもう、ああもう高校とかうざい、結構決まるよ、うん、これ邪神倒してもアイテム出えへん時の方が多いねんな、いいぞ、うん、まあそのためのポットなの確定アイテムとりあえずこれで何上空からは終わった多分な、このコードはあれ壊れで、よいしょ、まあまあ、なんとかなるか、
変なとこおるぞ。ホットモンだ。うわ、ぶち込んでる。ありがとう。ちょっとずつ減らさな無理やな。うん。ちょっと建物の鍵に隠れ。そうそう、星空の湯おすすめよ。やろう、星空の湯。うわ、貫通してくんのこの建物、クソ。だから星空の湯やて。よいしょ。オッケー、ナイス。オッケー、あと一体。あと一体。クラスキー、ああなるほど。エースシックスってね、分からんけどすごい機密情報がいっぱいあるってことだな。なんかノリもある？なんのあんの？いや、そのゼニーの方の黄色は俺か。そうやね。なんか出えへんかな。ああ、リロード間に合わへんかった。ふぅ、2人作りや。あ、ボルケーノや。6で、テルミット弾強化。うん、なダメージおかしくなってない。おかしい。1500。使おうか。6秒リロードやし、ちょっとおかしくなってない。うん、だから俺のやつだけなんでこんなしょぼいの。いや、終わりましたね。あ、きつかった。ちなみに死の失踪って言ってんの。でも、もう一回やったっぽいよ、これ。うん、そうやな。いや、まあまあ、とりあえず、なんとか生き延びたっていう感じでね、まあ次回からもまた、はい。頑張って生き延びていきたいと思います。はい、お願いします。ということでね、今回の動画少しでも面白いと思ったら、高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、お願いします。あとですね、ゼニーの方も動画の方やっておりますんで、そちらの方もよろしくお願いいたします。はい、はい、はい。ということでね、今回この辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。続くぜ、EDF。